この中でアイルランド音楽を今まで聞いたことがある方とかいらっしゃいますか？あ、結構どんな感じの音楽どこで聞かれました？あ、CD で。あー、ちなみにどんなグループとかあー、クラナド。なるほど。アイルランド基本その音楽がダンスの伴奏とあと歌物に分かれるんですけども、僕たちは基本的にはダンスの伴奏音楽をメインでやっております。次の曲もダンス曲になるんで、はい、よろしければダンスお願いします